もう大丈夫だよ。少しでも救えるならこれも無駄じゃねえな。絶対に助ける。よし、また強くなったな。
物資は補充できたな。他にもいる。探さなきゃ。あとはレイを助けてあげるだけだね。
お食べ。慌てずに食べな。
眠っていてくれ。しっかり祈ったか？もちろん。なんだろこれ。台に球技を置いて、カッパをおびき寄せるぞ。
遅いぞ。困った時の神頼みか。でも、ご利益あったよ。
助けられてよかった。その申し込みはウェブまたはホットセンターまで。テイクだ。取り戻さないとな。まあ。でまた強くなれた。お前はこういうところはどう思うんだ。映画の中の世界みたいに感じる。若いやつには縁のない場所かもな。
他にもいる。探さなきゃ。長居するな。死んじまうぞ。楽しみのところ悪いが、うん、止めよう。分かった。さんがまた来やがったぞ。呼んでもないのに来てほしくないよ。なさそうだ。
はい、リンコ。エドと連絡が取れるか。無理ね。彼は送られてくる例の処置で手が回らないみたいよ。何か彼と話したいことがあるの？いや、話したいことは何もないな。でしょ？いい動きだったぞ。
よし、あたりを調べてみようぜ。バイクのパーツを探さなきゃ。ガソリンとタービンホイール。お前、消費者金融になんか興味あるのか？あ、そういうところなんだ。あの鳥居だけ他と違うな。調べてみるか。高いなぁ。よく登ったよ。高そうな車だ。あれならタービンホイールがあるんじゃねえか？ガソリンもありそうだね。目星はついた。あとはお前の頑張りだぜ。